ラススーパーはジャパンミートで買うべきおすすめ商品ベスト102021年版最新。10位、マカロリもも肉、ジャンボパック、100g あたり、53円、税込み。ジャパンミートでは大容量であればあるほど 100g あたりの値段が安くなるので、5枚入りのジャンボパックだと激安、安くても臭みがなくて美味しい。9位、ミックス卵、10個入り、117円。最近では100円台後半からの卵も、ジャパンミートではこのお値段、特売だとさらに安くなることも、驚きの価格です。8位、手ごねメンチ、1個、124円、税込み。年間180万個販売されるという人気のお惣菜。ごろんとしたフォルムで、ガリ、サクで肉肉しくて食べ応えがあります。7位、肉のハナマサ、お肉屋さんのコンビーフ、340g、430円、税込み。一般的なコンビーフの3倍以上の量が入ってこのお値段、塩味が強すぎないので料理に向いています。年間25万個売れる大人気商品。6位、国産豚ひき肉、LL パック、100g あたり、75円。様々な料理に使いやすい豚ひき肉、約 1.5 キロのジャンボパックならこのお値段。ちなみに牛豚合いびき肉も同価格だったりします。5位、プレミアム牛タン、100g あたり、646円。税込み、一度も冷凍せずチルドで輸入しているそうで、プレミアムとつくだけある美味しさ。この味でこのお値段はコスパがすごすぎる。4位、卵プリン、1個、54円、税込み。卵の濃厚なコクと絶妙な甘さにカラメルソースが絡まって、柔らかすぎない仕上がりで家庭的なお味、惣菜売り場に並んでいます。3位、牛肩ロース、ジャンボステーキ、100g あたり、214円、税込み。長期穀物ヒーク牛で、旨味の詰まった赤身肉と適度な脂身が美味しい、筋切り済みなので焼くだけ。そして常時このお値段、コスパ抜群です。2位、お肉屋さんのハンバーグ、180g×2 個、322円、税込み。レンジでチンするだけで夕飯のメインになる、ボリューム満点のハンバーグ。ソースがついていないので、好みの味にできるのがポイント。1位、三元豚、イベリコ豚のミックス切り落とし、600g、735円、税込み。他店の細切れ並みの価格で、旨味と食感の最高のバランス、私は行くたび購入しています。本当にコスパ抜群なので、ぜひ買ってみてください。